はい、こんにちは。仕組みデザインサウンドデザイナーの川野正樹です。本日は、神楽についてご説明いたします。神楽とはどんなものかというところをまずご説明しますと、今演奏しました通り、こうやって空中でといったふうに空中で何も触れずに演奏ができる楽器アプリになります。例えばですね、ここにキックが割り当てられています。シンセですね。はい、このようなアプリになります。ではこれから何回か通して動画でこの神楽のこの楽曲の作り方をご説明していきたいと思います。